さあ、進さん主たち、我らの思い、我らの覚悟を民に伝えよ。よい、こちらへ。天下大兵の夜が来たる。されど苦しき日々よ、今なお続く。共に越えようぞ。険しき山を皆が笑って過ごすため、我ら服部半蔵忍者隊、ここに追参。武将が落ち延びてこの辺りを逃げておるそうなんじゃよ。ではあちらに徳川家康がおるのだ。そうかそうか、それはいい知らせを聞いたな。ところで我々が何故このようなことを尋ねるか教えてやる。我らは明智光秀様より命を受けた。徳川家康の命を頂戴せよと。何やつ。我らは服部半蔵、徳川家康様の命は我らが守ります。いえ。
だまだ俺はやってくる。だから絶対逃れられんぞ。ぬっ、いや、無理は承知の上。しかれど民の幸せのため、天下太平のため、この命果てようとも家康様を守り抜く。ところで、素晴らしかった。本日は特別ゲストといたしまして、愛知県大村秀明知事にお越しいただいております。大村知事、どうぞご登壇ください。それでは大村秀明知事よりご挨拶の言葉を頂戴いたします。はい、皆さんこんにちは。愛知県知事の大村秀明です。皆の衆、今宵はよう集まっていただいた、ありがとうございました。決意表明、そしてトークということでございました。ありがとうございます。徳川家康さんは言いましたけどね、1ヶ月ぐらい前に私のところにはメンバー7人が決まってね、出かけたらいいかなと思いますけども、出て行ってね、大いに、愛知名古屋 PR していきたいと思います。今日がね、そのお披露目皮切りでございます。どうかこれからもね、皆さん、徳川家康公と、服部半蔵忍者隊、そして名古屋城、そして愛知名古屋を、どうかどうかよろしくお願い申し上げて、私からのお披露目のご挨拶とさせていただきます。今日はようおいでいただきました。ありがとうございました。大村知事、ありがとうございます。さて、これより愛知県大村知事より、徳川家康と服部半蔵忍者隊へ向けて任命式を行います。はい、ということで、任命式、何のことやらよく分かりませんけども、物事には最初は肝心ということでございますので、任命状をね、伝達をいたしたいと思いますので、皆の者もよう聞いていただきたいというふうに思っております。はい、はっ、どうやってやったらここでよっ、はっ、任命状、徳川家康と服部半蔵忍者隊を愛知県観光 PR 隊に任命する。徳川家康